あ、でもこれラウンド言ってくれてるよ、時間。はい、ラウンドで、ラウンドで。あ、ほんと。これぐらい。数えるよ、これね、1分ごとに残り40秒になって、あとラスト10秒だったら、もうワッシュ。明日がカーのジョブで。ベタ足なしでやる。ゆっくりです、ゆっくり。あ、もうちょっとこっちに来た方が、これ。練習ちょっと。なるほどね。足首鍛える。足首がもうね、心拍数ですね。心拍数。いきますよ、ダッシュいきますよ。はい、ダッシュ。また、1分40秒だったら、今度、もも上げです。20秒。あ、でも1分だよ。やりましょう。もも上げ。ジャンプ。あと10秒だけ。はい、20秒。はい。いきますよ。2、1。はいよ。はい。これいいね、これ。毎回やった方がいい。